部員に聞かなきゃわからない部活の MVP を探そう、日本部活応援キャラバン僕らの MVP。 今日 MVP を探すのは東京都品川区法雄学院高等学校。廊下に響く不可思議な声、何事かと思い教室に入るとみんなが混じって大乱闘。実はここ全国でも珍しいアトラクション部、アクションを取り入れたお芝居を演じていて、校内や地元のイベントでヒーローショーなども公演するんです。そんなアトラクション部の MVP を教えて。伊藤さんです。伊藤さんですね。僕らの MVP は、あーすごい、すごい来たよ。え、女性。法雄学院アトラクション部3年の伊藤たばさです。緊張しているんでしょうか、少し恥ずかしそうな伊藤さん。 MVP に選ばれた理由は、照明ライトをやってくれたり、椅子を作ってくれたりっていうのはなくてはならない存在。そう、彼女は舞台裏を支えるスペシャリスト。衣装のほとんどを手掛け、部員一人一人の細かなオーダーまで叶えてくれます。そのため夜遅くまで作業が続くこともあるんだとか。全部やってくれて感謝しきれないです、はい、だけど選ばれた理由は他にもあったんです。それは部活の実はお姉さんみたいな。お姉さんって一体どういうこと。こういう演技どうだった、声どうだった、届いてたみたいの聞くと一番答えてくれる人です。衣装を作る傍ら、練習するみんなを見て出演者だけでは気づかない点をアドバイスしてくれるんです。さらにそれは帰り道でも。舞台を成功させるためならどんな些細なことでも伝えてあげる。そんな影の支え役がいるからこそみんなが自信を持って演技ができるんですね。表彰状に書き込んだ思いとは。いつもありがとうございます。これからもよろしくお願いします。お願いします。部活のためにいろいろやってきてよかったなって思ったのと、これからも頑張ろうと思いました。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。明日は厚生学園女子高等学校の MVP を紹介します。信頼できる裏方さんがいらっしゃるから表舞台で輝けるんです ね。なんかいつかダメ出しされたいですね。なんか局とかに勤めそうじゃないですか。なんかね、ぜひエールを、はい、ぜひお待ちしております。 TBS で待ってます。